界一小さいチョコレート工場というところがあるそうなので、本日はそちらに行ってみたいと思います。ここはね、本格チョコがお手頃価格でいろいろ買えるそうです。この写真を見るとさ、世界一小さいチョコレート工場だとここにタンって書いてある。ほら、こんな感じですね。ということで向かいます。レッツゴー。ピーカンナッツってめっちゃ美味しいんだよ。このホワイト買って帰ろう。あ、すごい、いろんな種類のチョコレート100円ですよ。激安。桃だって。うわ、これ全種類買って帰ろう。シンプルにホワイトチョコとか一番美味しいから。ベリーマロン、アーモンドチョコ、ゆずチョコレート、ティラミスチョコ、ミックスナッツ、スイカのところにすごい、本当にいるの。スイカ美味しそう。これちょっとあり。ちょっとキモい。どんな味するんだろう。ベリー味だ。見て、杏仁豆腐チョコ90円。ホワイトチョコレートと杏仁豆腐チョコレート、あ、これさっきめっちゃ美味しかったやつ。こんな感じで袋が閉じれればいいんだって。了解です。まずちょっと伸ばす。だいぶ伸びたんちゃう。じゃあ一旦まず下の方に杏仁豆腐をいっぱい詰めて。
系だと思います。ただこれはまず一旦カゴに入れましょう。どうしよう、これちょっと気になるな。チョコカレー買おう2個。これはいつもお世話になってアウンに買いましょう。ピーカンナッツホワイト、ピーカンナッツ抹茶。めちゃくちゃどっちか迷う、キャラメルか塩か。うわどうしよう、キャラメル食べたことないからな、キャラメル買ってみようかな。これ1種類ずつ買っとこう。これとこれとメロンと桃とミルク。ボディコントロールだって、え、めっちゃいいじゃんこれ。ボディコントロールチョコレート2つ買います。あ、ビターもいいね。あ、ビター 100% とか売ってる、安い。え、ビターってさめっちゃ高いよね普段。安いわ。72買おう。なんか外にもお団子の写真が載ってたんで、ちょっとこっちのチョコ、せっかくチョコなんでチョコ団子って買ってみたいと思います。最後レジで一緒になんか買おうかなって思うんですけど、何がいいかな。このベルギーチョコラテも美味しそうだし、ミルクシェイクなんて、ミルクシェイク100円だからね、やばいやん。ミルクシェイク買おうかな。いちごバニラミルクも美味しそうだな。まあミルクシェイク買いましょう。お願いします。はい、あと飲み物のチョコシェイクとミルクシェイクをお願いします。はい、お会計終わりましたら左手ドリンク窓口にご自宅をお出しください。はい、23日からチケット数量や先着順です。先着順に販売するので、ぜひ皆さん急いでゲットしてね。いろいろな特典があります。9
クイズに正解するとステッカーがもらえたり、ビンゴ大会か丸罰ゲームの予定なんですけど、それで当たった人はアタローの私物とかアタローの描いた絵とかアタローのサインとかいろいろプレゼントしようと思ってます。あと終わった後は全員無料でアタローとゲストの人たちと写真が撮れるよっていう時間を設けたいと思うので、ぜひ気になる人は参加してみてください。それじゃあバイバーイ。